こんにちは、ブラザーです。今回は、新作 PV のメイキングを兼ねて、Amazon とホームセンで作り上げた、モーションキャプチャースタジオの紹介動画を作ってみました。モーションキャプチャとは、現実の人物や、物体の動きを、センサーやビデオデータをもとに、デジタルデータとして記録する技術であり、映画などの CG アニメーションやゲームなどの、キャラクターの人間らしい動きの再現に、利用される技術です。例えば、プロジェクトディーバで踊っているミクさんのダンスや、メタルギアソリッドのスネークといったアクションある動きも、こういったキャプチャー技術を利用して作られています。そういった技術を自分も使ってみたいと思い、まあいろいろと試してみたわけですが、基本的には実用に耐えられなかったり、お値段の桁がやばかったりで、良さそうなシステムが見つからず、そんな中で、ビデオ式というキャプチャー手法を採用した、iPi、MoCap Studio というソフトを発見し、使ってみることにしました。センサーから動きを読み取る光学式、機械式と比べて精度は落ちますが、コスパという意味では、かなり個人向けだと思います。このソフトを使用したお手製キャプチャシステムを、これからご紹介していきます。かつて倉庫に使われていた部屋を改造し、必要機材を設置しました。広さは3から4メートル四方のスペースを確保しています。このソフトは、モーションアクターを PSI カメラで撮影し、その映像を元に動きをトラッキングするシステムなので、キャプチャーエリアの周りに三脚で5台設置しています。PV の振り付け担当はヌルポン P さんですが、モーションアクターも合わせてお願いしました。まず、ダンスを5台のカメラで撮影し、様々な角度からトラッキングできる映像データを作成します。次にキャプチャーソフト上で、あらかじめ用意されている 3D モデルをアクターの位置に合わせると、トラッキングを開始できます。トラッキングを完了し、ソフト上で簡単なノイズ削減を行ったデータがこれ。ここまでのデータをミクミクムービング上でモデルに適用し、さらにモーション調整や表情の制作を進めると、こんな感じになります。MMD 界隈では、Kinect を利用したモーションキャプチャが有名ですが、こちらのシステムの方が、はるかにデータ精度のいいものが取れていると思います。設置や動きの加速度など、突き詰めていく余地がまだまだあると思いますが、PV であればこの時点でも、演出でうまくカバーできるレベルですね。モーションキャプチャーは奥が深くて、撮影環境やソフトの研究がまだまだ途上ですが、やっててとても面白いです。今後の目標としては、さらなる精度の向上。また、デュオのダンスや、ダンス以外の動きにもチャレンジしてみたいですね。あとはライブイベントなんかの制作も、こういう技術でもって、どんどん参加していこうかと。というわけで、Amazon とホームセンで作ったモーションキャプチャースタジオの、紹介動画でした。ここまで見てくれた方、どもどもです。